はい、それではスタートします。3分間です。レースを開始します。んじゃあ今なし、これなし、トップスタート、レース終了です。マシンを回収してください。はい、それではスタートします。出走順、長澤選手、堀切選手、伊藤選手、渡辺選手の順でスタートしてください。それではスタートします。レースを開始します。トップスタート、堀切ナロースタート、110ワイド MML スタート、渡辺1スタート。はい、全車計測開始。さあ、長澤選手が8秒9を1周目から出している。堀切選手が8秒8、伊藤選手9秒フラット、渡辺選手ちょっと1周目出遅れたか。さあ、堀切、伊藤、長澤の順でレースが続いています。30秒経過。さあ、堀切選手が全体ベスト8秒68、このヒートを出しています。トップです。渡辺選手が10秒4。さあ、長澤選手がトップ変わります。2番手伊藤、3番手堀切、この3台が 0.9 秒の中に入っている。結構接戦だ、うん。さあ、伊藤選手8秒75、現在2番手。さあ、トップは長澤選手です。2番手伊藤選手が 0.2 秒後ろ、3番手堀切選手が 0.5 秒後ろ、渡辺選手9秒56。さあ、トップ変わらず、長澤選手、2番手伊藤選手が 0.4 秒後ろ、3番手堀切選手がちょっと遅れたが4秒後ろです。あと何台さあ、トップ長澤選手はこのままいけば釜尾選手、現在2番手のタイムを破ろうかというペース。長澤選手8秒64ベスト、現在トップです。2番手伊藤選手が100分の9秒後ろ、トップ争いが激しい。さあ、この週伊藤選手がトップに変わります。長澤選手が100分の4秒後ろ、堀切選手ベスト8秒59、現在3番手4秒3後ろにいます。残りが1分。さあ、伊藤さん、このまま行くと釜尾選手のタイムを破って総合2番手に上がってきそう。長澤選手もこのまま行くと総合3番手。はい、マシャルありがとうございます。渡辺選手のマシン現在4番手でした。さあ、ここで伊藤選手が8秒57、このヒートのベストを出しています。現在トップ。さあ、残り間もなく30秒です。トップは伊藤選手、2番手、長澤選手、3番手が堀切選手。渡辺選手9秒55ベスト。残り間もなく15秒です。伊藤選手現在トップ、総合2番手のペースで走行しています。このヒートの2番手長澤選手は総合3番手でゴールしそう。残り間もなく5秒、コールがあるまで走ってください。堀切選手8秒58ベスト。はい、いただきました。堀切ナローゴール、堀切選手ゴール、長澤選手ゴール、渡辺1ゴール、渡辺選手、伊藤選手ゴール、マシンを回収してください。最終周9秒42ベスト。さあ、このヒートトップゴールは伊藤選手、2番手長澤選手、3番手堀切選手、4番手が渡辺選手でした。はい、それでは予選の3組目コースオープンします。よいしょ。プラクティススタート、さん、坂本さん、小山さん、ゴミさんの4名です。コースオープンします。出走ドライバーはパルキー、坂本、小山、ゴミに。はい、坂本さん OK です。ゴミちゃん OK、これは浜尾さん。浜尾さん、うん、どうも。美味しい？うまい。お、よかった。あぶめくりめし賞味期限今日までだ。待って、大丈夫。
はい、全ジャポンダーオッケー。練習時間が残り40秒。はい、ベー86。14.70。はい、ベー55。10.65。はい、ベー51。9.49。8.78。小山はゴール。はい、まもなく練習終了です。パルプラクティス終了です。スタートラインに車を並べてください。はい、それではスタートします。出走順、春樹さん、坂本さん、小山さん、ゴミさんの順でスタートしてください。それでは3分間予選です。スタートします。レースを開始します。春樹スタート、坂本スタート、小山スタート、ゴミにスタート。はい、電車スタートしました。さあ、春樹さん1周目9秒1、坂本さん9秒9、ゴミ選手10秒6。さあ、春樹選手がヒートベスト8秒8、それを塗り替えたのは2番手の坂本選手8秒70。春樹選手がヒートベスト8秒64、小山選手8秒86。さあ、春樹選手が8秒45をマーク。坂本選手8秒63。さあ、レースは春樹、坂本、小山、ゴミの順です。春樹選手8秒43ヒートのベスト。さあ、2番手の坂本選手がヒートのベストを塗り替えました。8秒34、トップ争いは 0.9 秒差。さあ、春樹選手にミスがありました。トップは変わります。坂本選手、2番手が春樹選手、3番手小山選手、4番手ゴミ選手です。小山選手8秒53ベスト、現在3番手、前2台とは3秒3の差があります。3番手の小山選手。さあ、坂本選手ちょっとしたミス、春樹選手が一気に迫ります。トップ争い、小山選手8秒42、ゴミ選手9秒71ベストです。さあ、トップは坂本選手、2番手春樹選手がちょうど1秒後ろにいます。3番手小山選手、4番手がゴミ選手。折り返しの1分30秒経過しています。トップ争いは坂本春樹の2台、 0.8 秒差。さあ、坂本選手と春樹選手にミスがありました。ただ10位には変わりがありません。坂本、春樹、小山、ゴミの順。3番手小山さんが春樹さんに近づきつつある。 1.5 秒。さあ、小山選手急接近、 0.7 秒差。2番手争い、残り間もなく40秒。さあ、トップを走る坂本選手のこのままだと鴨尾選手の後ろ、総合5番手というペース。さあ、ここで小山選手が2番手に上がります。3番手春樹選手、4番手ゴミ選手、残りが間もなく15秒。残り10秒切っています。小山選手が2番手、3番手春樹選手、4番手ゴミ選手、間もなく時間です。コールがあるまで走ってください。ハルキーゴール、選手ゴール、小山ゴール、小山選手ゴール、ゴミレース終了です。坂本選手ゴール、マシンを回収してください。坂本選手、小山選手、ハルキ選手、ゴミ選手の順位でした。はい、それでは予選の最終組、ここだけ5名になります。
キートークします。若松選手、千葉選手、猪俣選手、キラクテススタート。関根選手のヒット。キラクテス時間は2分。コースオープンします。出走ドライバーは若松に千葉ナロー、猪俣 MN に大川ナロー、関根ナロー。さあここまで、12名を終えてトップ5までが21周を踏んでいます。斉藤、伊藤、長澤、釜尾、坂本、ここまでが21周を踏んだ上位5名の選手。関根選手、千葉選手、甲賀選手 OK、 猪俣選手 OK、 予選2回目はこの後組み替えをやります。はい、全車ポンダ取れました。いいですか、じゃあスタートしましょう。順番は今言います。プラクティス終了です。出走順、若松選手、千葉選手、猪俣選手、甲賀くん、関根選手の順です。若松、千葉、猪俣、甲賀、関根の順。それでは3分間予選最終ヒートスタートします。レースを開始します。若松にスタート、千葉ナロースカート、猪俣 MN にスカート、大川ナロースカート、関根ナロースカート。はい、電車計測開始。さあ人数が多いのでちょっと順位をアナウンスがちょっと難しいですが、関根選手はトップ、2番手猪俣選手のようです。さあこの週は猪俣選手がトップ、関根選手が2番手、千葉、甲賀、若松と続く。30秒経過。さあ猪俣選手がトップですね。このヒートのベストも猪俣選手、8秒350が出ている。猪俣選手はかなりペースがいいですね。このまま持っていくと、暫定 TQ タイムです。関根選手が2番手、このヒートのベスト、8秒289をマーク。いや、トップ猪俣選手がものすごいペースで、周回重ねています。現在7周目から8周目に入るところ。このまま行くと22周も見えてきます。2番手が誰だ、2番手は関根選手ですね。1秒8後ろにいる。その後甲賀、千葉、若松と続く。さあここでトップの猪俣選手が今日、全体のベスト8秒255をマーク。千葉選手8秒39、現在4番手です。千葉選手折り返しの1分30秒経過、11周目に入っています。猪俣、関根、甲賀、千葉、若松の順。甲賀選手8秒52ベスト、現在3番手甲賀選手、前とは 1.1 秒の差がある。さあ時計は間もなく2分になります。トップを走る猪俣選手が14周目から15周目に入るところ、1人22周というゴール予想が出ています。猪俣選手、甲賀選手ベスト8秒442。さあ猪俣選手ちょっとミスがあった。この隙にどうだ、関根選手がトップに変わっているようで、関根選手がトップ、猪俣、甲賀、千葉、若松と続いています。残りが40秒。さあ関根選手トップ、猪俣、甲賀と続いています。この3台がそのまま予選でも、1、2、3入ってきそうです。さあトップ争いは関根選手と猪俣選手、 0.4 秒差、残り20秒。千葉選手はここでベスト8秒37、現在4番手、前とは 1.7 秒。さあ残り間もなく10秒です。さあトップ争いは 0.1 秒、関根と猪俣、最後まで分かりません。これが最終周か、もしかしたらもう一周できるかもしれない。ここで踊りは3分、若松選手ゴール、猪俣 MM ゴール、千葉ナローゴール、千葉選手、大川ナローゴール、関根選手はまだ
さあ関根選手が1人、これで22周、レース終了です。関根選手、マシンを回収してください。甲賀選手、千葉選手、若松選手の順でゴールです。さあ関根選手が22周1人出して予選1回目の TQ です。はい、それでは予選2回目は今の結果で組み替えます。これでいいんだな。はい、いや、すげえ予選になるな。はい、予選2回目は組み替えがあります。組み合わせが全く変わってますので必ず確認してください。これ貼っといてください。今ホワイトボードに貼ります。じゃあ40分5分後2時40分から一番上に書いてあるヒート D メインからスタートします。春樹さん、監督さん、若松さん、五味さん、渡辺さん、この5名からいきます。春樹、監督、若松、五味、渡辺、この5名のヒートから予選2回目スタートします。40分からスタート。今日 A メイン確定は5名にします。それで1人あ勝ち上がっていくスタイルでいきます。5名で最終的に6名になる。最終的に7名ちょっと多いよ。もう1回予選なの？もう1回予選やって決勝って。なのに7の多いって絶対この間え？ごちゃごちゃになっちゃうよ。いやじゃあ何でしょう。それは紛らわしいよ。OK、じゃあ、まあ、ここを変えればいいのか。下から上がってくると大変だ。パリちゃん大変だよ、電池持つかどうか。あ、でも立ち位置がきついか。まあね。でも7人まではいけるんじゃない。じゃあ6名にしよう。A メイン6名確定します。6名確定で1人勝ち上がりで7人で決勝にします。はい、この後2時40分から予選の2回目最後になります。ここで TQ が決まります。40分からスタート。
て、これをどうやったらいいんだ。はい、それでは時間になりましたので予選の2回目始めていきます。それでは、コースオープンします。よいしょ。プラクティススタート。春樹選手、監督選手、若松選手、ゴミ選手、コースオープンします。渡辺選手の5名です。出走ドライバーは、パルキー、監督なろう、若松に、ゴミに、渡辺一。さあ、A メインは上位6名まで確定です。現在、6番手には伊藤選手がいます。21周4秒5。これが現在の A メインボーダーラインです。さあ、ポンダーと若松選手、はい、全車ポンダー OK です。練習時間残り1分。はい、それではスタートします。プラクティス終了です。スタート順、春樹選手、監督選手、若松選手、五味選手、渡辺選手、春樹、監督、若松、五味、渡辺の順です。それでは3分間の予選2回目です。スタートします。レースを開始します。春樹スタート、監督なろうスタート、若松にスタート、五味にスタート、渡辺一スタート。はい、全車計測開始。春樹選手が8秒4、監督8秒9、若松選手9秒2、五味選手10秒4。さあ、関東選手が8秒72。さあ、現在トップが春樹選手、監督若松と続く。さあ、渡辺選手が4番手、五味選手5番手です。春樹選手が8秒44、このキートのベスト。2番手監督選手が 0.9 秒後ろ、3番手若松選手が 1.4 秒後ろ。若松選手ここでベスト、9秒05。五味選手現在5番手、4番手が渡辺選手です。さあ、トップ春樹選手、このままもし行けば総合2番手、猪俣選手の上に上がってきます。さあ、監督選手もこのままいけば B メインは確実となってきそう。 B メイン入ると A メインの勝ち上がりのチャンスが出てきます。監督選手、前の週ベスト8秒56。さあ、大時計はまもなく折り返しの1分30秒になります。現在トップ春樹選手、2番手が監督さん、3番手若松、4番手渡辺、5番手五味選手。
さあトップ春樹選手、13周目に入ります。ゴール予想が22周ですね。2人目の22周出てきそうです。このままいくと総合2番手、このレースの2番手は監督選手、3番手は若松選手、4番手が渡辺選手、5番手五味選手です。さあ監督選手なんちょっとミスがあったか、 B 面やちょっと危ない、ギリギリのとこまで来ています。監督さん頑張って、普通に走れば B メイン確実です。さあここで春樹選手はベスト8秒30、残り40秒です。さあここでベストは五味選手9秒58、現在5番手前とは5秒5の差が。残り20秒、トップのマシンが現在19周目から20周目に入るところ、ゴール予想が22です。さあ関根さんのタイムにあと 0.1 秒というゴール予想、ただ残りが10秒なんで難しいか、なんとか22は乗っけてきそう。監督選手は8秒54、監督選手もこのままいけば B メイン。さあ春樹選手が22入りました。あとは何秒で帰ってくるか、関根選手は8秒1でした。監督なるゴール、春樹選手、監督選手 OK、 ゴール、ゴミにゴール、ゴミ選手、若松選手、あと渡辺選手、レース終了です。春樹選手が暫定 DQ タイム22周7秒9、監督選手が総合9番手、若松選手が総合15、渡辺選手が16、ゴミ選手が17位でゴール。はい、それでは予選の2組目コースオープンします。坂本選手、松田選手、フラッグピス選手、小山選手です。フラッグピス時間は2分、コースオープンします。出走ドライバーは坂本、松田 RM、 堀切太郎、小山。さあ今、春樹選手が一気に上に上がってきましたので、 A メインのボーダーラインにいるのが千葉選手です。21周の3秒8、そして B メインが2、4、6、松田選手、ここが B メインのボーダーライン、20周0秒、ここが B。 はい、小山さん、坂本さん、松田さん OK です。あと堀切さん、はい、全車ポンダ OK です。はい、それではスタートしましょう。よいしょ、プラクティス終了です。出走順、坂本さん、松田さん、堀切さん、最後は小山さんです。それでは3分間スタートします。レースを開始します。坂本スタート、松田 RM スタート、堀切太郎スタート、小山スタート。はい、全車計測開始。坂本選手8秒8、松田選手9秒2、堀切選手が8秒86、小山選手が8秒8。坂本、小山、堀切、松田の1周目。さあ小山選手がトップです。8秒36のベストが出ています。ただこの4台ほとんど差がありません。まだ30秒経過したところ、小山、坂本、堀切、松田、これが 1.6 秒の中に入っています。松田選手8秒70、さあ小山選手が8秒295、このヒートのベストを出している。小山選手がミス、坂本選手がトップに変わる、堀切、小山と続いていきます。松田選手8秒56、現在4番手前、小山さんとは 0.6 秒差、1分経過。さあトップ坂本選手が、2番手堀切選手に 0.5 秒、3番手小山さんが 0.2 秒、4番手松田さんが1秒差。坂本選手トップ8秒39ベスト、
松田選手8秒54ベスト。さあ坂本、堀切、小山、これが1秒の中に入っています。松田選手が 1.2 秒遅れ。さあこのヒート、松田選手と堀切選手のペースがいい。予選1回目のタイムを、更新してきそう。このままいくと監督選手がもしかしたら B から脱落という可能性がある。さあトップは坂本選手、2番手堀切選手、いや違う、小山選手です。3番手が堀切選手、4番手松田選手。坂本選手このままいけば総合5番手、斉藤選手の前に出そう。堀切選手が総合7番手ペース、松田選手が10番手、小山選手が11番手ペース。あっと、トップのマシンが点灯していた坂本選手。さあ堀切選手がトップに変わります。さあ堀切選手このまま行くと暫定6番手 A メインギリに入ってきそう。千葉選手の前でゴールしそう。残りが30秒切っています。18周目に入っています。全車同一周回で争っています。さあ堀切、小山、坂本、松田のオーダー、全車が同一ラップ、残り10秒切った。さあトップ堀切選手は、総合6番手ペース守っています。21周目最終周に入っていく全車。大時計は3分経過しています。松田 RM ゴール、松田選手、坂本選手ゴール、堀切ラロゴール、堀切ゴール、ホテース終了です。はい、でマシンも回収してください。総合6番手暫定ですが A メイン入りを決めています、小山選手、坂本選手、松田選手の順でゴール。はい、それでは予選のこれが最終じゃないのか、まだあるんですね。千葉選手か、ここだ。はい、予選3組目、千葉選手、伊藤選手、長澤選手、鎌尾選手。コースをオープンします。出走ドライバーは千葉ナロー110ワイド MML ホッホ、かまちゃん。さあ堀切選手が、タイムアップしましたので A メインのボーダーが堀切選手、21周の3秒にまた上がってきてます。千葉選手ポンダ OK です。さあこのヒートで鎌尾さんがタイムアップすると監督さんとの順位が入れ替わるということになる。実質の B 面争い。長澤選手、伊藤選手、千葉選手ポンド OK です。いらない袋ってあります？いらない袋。はい、全車ポンド OK。 練習時間残り12.54 15.37。8.87 9.04。さあこのヒート4名の選手は現在総合、7番手千葉選手、9番手伊藤選手、11番手が長澤選手、13番手が鎌尾選手となっています。それではスタートしていきます。プラクティス終了です。スタート順、千葉選手、伊藤選手、長澤選手、鎌尾選手の順です。千葉、伊藤、長澤、鎌尾の順。それではスタートします。3分間です。レースを開始します。千葉ナロースタート、110ワイド MML スタート、ホッホスタート、カマちゃんスタート。はい、全車計測開始。1周目千葉選手8秒4、伊藤選手8秒9、長澤選手8秒7、鎌尾選手8秒5、千葉、鎌尾、長澤、伊藤の順。伊藤選手8秒7、長澤選手8秒6、千葉、鎌尾、長澤、伊藤の順。千葉選手がヒートのベスト8秒27。これは早い。
長澤選手8秒62、現在3番手、鎌尾選手が8秒55、2番手、さあ伊藤選手8秒55です。さあ鎌尾選手にミスがあった千葉、長澤、伊藤、鎌尾の順に変わる。さあ1分経過したところです。現在レースは7周目に入ります。現在、前者が同一周回で争っています。トップの千葉選手ちょっとミスがあったがまだ TQ 狙えるペース。2番手が伊藤選手、3番手、ごめんなさい、2番手に再び鎌尾選手、長澤選手、伊藤選手と続く。鎌尾選手8秒45、現在2番手です。千葉選手にミス、鎌尾選手がトップに変わります。1分30秒経過、ただほとんど差がない。長澤選手8秒53、鎌尾選手8秒32、現在トップです。鎌尾、長澤、伊藤、千葉のオーダー。時計は間もなく2分になります。鎌尾選手このまま行くと猪俣選手の後ろ、4番手ペース。さあ残り1分切っています。伊藤選手8秒50、伊藤選手現在3番手、前長澤選手と 0.8 秒差。長澤選手もこのまま行けば6番手ゴール予想、ギリ A メインボーダー乗ってきます。残り40秒。さあ鎌尾、長澤、伊藤の順、4番手千葉選手が伊藤選手を 0.1 秒というところに捉えそう。残り30秒。さあ鎌尾選手トップ、2秒4後ろに長澤選手、3番手に千葉選手上がってくる、4番手が伊藤選手。残り10秒来てます。前者が20周から21周目に入っているところ、ここで大時計3分、コールがあるまで走ってください。千葉ナローゴール、千葉選手ゴール、110ワイド NNL ゴール、はい、前者ゴールです。マシンを回収してください。総合3番手に上がってきました。長澤選手総合7番手、伊藤選手が総合9、千葉選手が総合10番手でゴール。はい、それでは最終ヒート、ここで予選が全体が見えてきます。どうしよう、コースオープンします。関根選手、フラッグテススタート、東賀選手、フラッグテス時間は斉藤選手、コースオープンします。出走ドライバーは関根なろう、猪俣 MM に東賀なろう、三塚決めています。現在、上から春樹選手、関根選手、鎌尾選手、猪俣選手、甲賀君、斉藤選手というオーダーになっています。はい、関根選手ポンダ OK です。はい、全車ポンダ OK、 練習時間が残り1分半。15.11。はい、それではスタートします。プラクティス終了です。もうここに出てる4名は A 面確定です。あとは TQ 取れるかどうかの戦い。出走順、関根選手、猪俣選手、甲賀君、斉藤選手、関根、猪俣、甲賀、斉藤の順です。それでは最後の3分間スタートします。レースを開始します。関根ナロースタート、猪俣 MM にスタート、大回ナロースタート、三つ川スタート。はい、前者スタートしました。さあ1周目、猪俣選手が8秒6、甲賀君8秒9、関根選手15秒台、斉藤選手10秒台、猪俣選手8秒55、甲賀君8秒52、
さあ猪俣、甲賀、関根、斉藤関根の順。さあ関根選手8秒23、今日の全体のレースのベストタイムを出している模様。ただ1周目のミスが響いている。関根選手現在4番手、3番手とは4秒6の差がある。さあ全車5周目に入っています。猪俣、甲賀、斉藤、関根のオーダー。猪俣選手8秒29ベスト。関根選手が今日の全体ベストタイム8秒177をマーク。猪俣選手8秒27、現在トップです。猪俣選手8秒21。さあ猪俣選手が自己ベストを何回も更新してトップを守っています。現在9周目に入っている。このままもし行けば TQ です。トップを走る猪俣選手。甲賀選手8秒46、現在このヒートでは2番手、総合順位が5番手予想。見つけた。さあ関根選手がまだ4番手ですね。関根選手4番手です。折り返しの1分30秒経過。トップは猪俣選手、2番手甲賀選手に2秒の差をつけています。3番手が斉藤選手、0.5秒差。4番手関根選手が 3.5 秒後ろ。さあここで注目なのは猪俣選手がこのまま行って TQ を取るか、あともう一つは斉藤選手、現在ね7番手ペースなのかな。そうギリギリ、はい、あのそう変わらないか。斉藤選手もう1回目のタイムがあるんで A 面変わらないですね。すいません。猪俣選手トップ、16周目から17周目に入るところ、残りが45秒。猪俣選手はこのまま行くと22周6秒ペースなので、春樹選手のタイムを抜くという予想。2番手甲賀選手が 2.8 秒後ろ、3番手斉藤選手が 0.4 秒後ろ、4番手関根選手が2秒5後ろです。残りが40秒。さあ斉藤選手の後ろからトップのマシンが来ます。 TQ がかかっているマシン、20周目入っています。2番手甲賀君がトップだ、3秒4、残り5秒。さあ斉藤選手が甲賀君の 0.1 秒後ろ。さあトップのマシン帰ってきます。21から22入った、あとは何秒で帰ってくるか。春樹選手が7秒9で先ほどゴールしています。関根選手ゴール、甲賀君ゴール、全車ゴール。猪俣選手が TQ です。22周6秒4。斉藤選手がこの人2番手、3番手甲賀君、4番手が関根選手。最後甲賀君抜かれたかな、はい、予選の、トップ6名 A 名は猪俣選手、春樹選手、関根選手、釜尾選手、斉藤選手、甲賀選手がトップ6です。はい、それでは決勝の組み合わせを作ります。今やってないですか。決勝1回か。決勝は何番目に1回、勝ち上がりが1名。おいいね。これでも4番手下がってる。はい、今決勝の組み合わせを出します。決勝は3時10分からいきます。3時10分から監督さん、松田さん、若松さん、渡辺さん、ゴミさんのヒートから今プリントします。寄せてくんだよ。
間に合わないといけないと思って。監督さん、あと1秒でしたね、B 面。ちょっと中間だったね。ラインがかなり空いたんだよね。最後守りすぎたね。そんなことはいけねえなと思ったら、ラインがおかしくなった。ゴリゴリって言われたら。ゴリゴリって言われたら。盛り上げに来たんじゃないですか。呼んでねえよ。はい、決勝はこの後3時10分スタートです。 C メインからスタート。綱渡り状態だから減らしてるんだよ。なくなった頃にまた見えるんだよ。暗いから余計に。式になってないじゃん。プラマイゼロじゃん。持ってきました。そのための予選でしょ、だって。これさ、相手は何ですか。坂本さん、これ充電してた？オリオン終わってるよ。違う？俺あ、終わってるよ。これも、はいはい、まだレースたくさんあるから、レースとか、うん、常に立ち上げとけばいいじゃん。ここにいるときは。そうなの。そうなの。ああ、そういうこと。毎回フレッシュにやることによって。の方が出ない。出ないですね。ラジコンだって一般無視だったらいろんなもん変わった。
はい、それではそろそろ時間になりますので、あれこれ誰だ、放電機、まあ、いや。はい、それでは C メインの決勝レース始めていきます。ここ優勝するとこの後の B メインに勝ち上がることもできます。それでは、コースオープンします。立ち位置は予選の成績順で決めてください。監督さん、松田さん、若松さん、渡辺さん、ゴミさんの順です。出走ドライバーは監督なろう、松田 RN、 若松2、はい、渡辺1、ゴミ2。渡辺さん OK。 マジそんなガッツリかけないで。 11.65、 11.64、 18.59。 でしょ、12.17、995。10.13。はい、全車飛んだ OK です。練習時間残り1分。11.33、9.92、12.75。はい、それでは、並べてあげてください。プラクティス終了です。前から監督さん、監督さん、次が松田さん、3番手が若松さん、4番手が渡辺さんで、5番手が五味さん。前から監督、松田、若松、渡辺、ゴミの順です。はい、決勝レースは5分間になります。一応確認してます。5分間の決勝レース、優勝者は B メインに勝ち上がることができます。それでは一回スタート音練習で聞いてもらいます。これは練習です。同じ音が本番もなります。レースを開始します。これでいきます。本番も一緒。レース終了です。マシンを回収してください。はい、それでは本番スタートします。5分間のレースです。フライングしたと思ったら最後尾つけてください。レースを開始します。はい、OK です。さあ、5分間ちょっとスタート出遅れたか。さあ、1周目トップで帰ってきたのは若松選手、渡辺、松田、五味、監督さんと続く。さあ、立ち上がりレースはとにかくトップでゴールすることが重要。若松選手ベストも出てますね、9秒27。渡辺、松田、監督、五味と続く。あーっと、若松選手が転倒。さあ、これで渡辺選手がトップ、2番手松田選手、3番手は監督、4番手五味選手、若松選手5番手、松田選手がベスト9秒12。さあ、トップ争い、渡辺選手と松田選手、おお、ぴったりくっついてる、あの2台か。そうですね、 0.2 秒差。さあ、渡辺選手が白いカラーリング、後ろのイエローが松田選手、3番手監督選手もこのトップ2台に近づきつつある。さあ、監督選手前の週 1.7 秒差、この週 1.4 秒。そして監督選手はこのヒートの全体ベストを出しています、8秒75。若松選手9秒2、ベスト。さあ、トップ3台、渡辺、松田、監督、これが 1.4 秒の中に入ってきています。五味選手9秒43、現在4番手、監督選手8秒69、全体のベスト。さあ、トップが1秒の中に入ってきた。さあ、若松選手の後ろから来るのはトップ争い。さあ、これで監督選手が2番手に上がってきましたね。さあ、そして監督選手ここでベスト8秒69。おーっと、おー、
さあごちゃごちゃしてる間に松田選手がトップ、イエローのカラーリング、2番手渡辺選手、3番手監督、4番手若松選手、5番手ゴム選手。さあここで松田選手が全体ベスト8秒912をマーク。さあ時計はまだ2分10秒経過したところ、半分以上あります。トップ松田選手、2番手渡辺選手が2秒5後ろ。あれ監督ラップされた、ラップされましたね。3番手は監督選手、4番手若松選手、5番手ゴミ選手です。ここで折り返しの2分30秒。さあトップは黄色いカラーリング、松田選手です。18周目に入ったところ、渡辺選手が今18周目、その差が 3.7 秒。トップ争い、若松選手8秒92ベスト。若松選手が現在4番手走行中、前監督さんとは 1.9 秒差。さあここでベストを出してきたのはトップの松田選手、8秒79。さあ2番手渡辺選手に6秒の差をつけています。トップのマシーン残り2分。さあ間もなく時計は3分30秒、残り90秒というところです。トップは変わらず松田選手、23周目を走行中。2番手渡辺選手が今計測ライン8秒の差、この後ろからもうトップが来てますね。2番手の後ろに、トップのマシンが近づいてきています。全車ラップしてやろうかというところ。さあ監督さんが3番手渡辺選手に2秒9に近づく。4番手が若松選手2秒8、5番手がゴミ選手1周の差があります。さあ残りがちょうど1分。2番手争い、渡辺選手と監督さん、これが1秒という表示になっています。いや渡辺選手にミスがあった。監督選手が単独2番手、3番手渡辺選手、4番手若松選手、残り45秒。さあ若松選手も渡辺選手を抜くか、これを抜くと3番手になります。残りが40秒。残り30秒。トップイエローのカラーリング、松田選手は全車ラップして31周目に入る。ゴール予想は33。2番手は監督選手、3番手渡辺選手、4番手若松選手、5番手ゴミ選手です。さあ松田選手は32、残りもう1周というところ、残り5秒。さあ松田選手が最終周に入ります。ここで5分。松田 RM ゴール、監督ナローゴール、ゴミゴール、渡辺選手終了です。マシンを回収してください。2番手監督さん、3番手渡辺選手、4番手若松選手、5番手ゴミ選手で C 面決勝終了です。俺若松さんなるべくアナウンスしないようにしてたよ。メンタルが弱いから。はい、それでは B メインは松田選手を加えた7名、長澤、堀切、伊藤、千葉、小山、坂本、松田の7名です。はい、それではコースオープンします。ブラックピススタート。立ち位置は被る場合は予選の成績順で決めてください。コースをオープンします。長澤選手、10走ドライバーはポッポ、堀切ナロー、110ワイド MML、千葉ナロー、小山、坂本、松田 RM。 はい、坂本さん OK です。
はい、練習時間始まっています。坂本選手だけポンダー確認 OK、 千葉選手 OK、 小山選手 OK、 はい、はい、大丈夫ですよ。あとは長澤選手と松田選手、ポンダーです。15.60。はい、転写ポンダー OK、 練習時間残り50秒。はい、それではスタートしましょう。プラクティス終了です。それでは並べてあげてください。一番前から長澤さん、はい、堀切さん、フルフリットだ。3番手が伊藤さん、4番手千葉さん、5番手小山さん、6番手が坂本さん、そして7番手が勝ち上がってきた松田選手。はい、それでは決勝レース8分間です。ここからスタート音がランダムになりますので、フライングに気をつけてください。はい、何5 GT が5、これは5、5分です。決勝は5分です。フライングしたと思ったら最後尾につければ音がめなしします。それではスタートします。 B メインの決勝レース5分間です。レースを開始します。最終目トップは長澤選手です。伊藤、千葉、坂本、小山、松田、堀切と続く。さあ、伊藤選手が2番手、3番手坂本、小山、松田、千葉、堀切と続く。さあ、堀切選手、マシンを止めている。堀切の戻りはちょっとボディがずれちゃったのかな。さあ、2番手に動きがあったか。いや、伊藤、いや、小山選手ですね。2番手に小山、3番手伊藤、千葉、松田、坂本、堀切。さあ、トップ争いが激しい。 0.8 秒の中に4台入っている。長澤、小山、伊藤、千葉。おっと、ここで小山選手が長澤選手をかわすトップです。さあ、時計は1分経過したところ。さあ、トップは変わります。千葉選手、2番手は小山選手。さあ、計測ラインを通ってくるこの2台、これはトップ争い、すごい。千葉、小山、100分の6秒差。さあ、トップがやり合ってる間に3番手かな。3番手は誰だ。3番手伊藤選手か。3番手で松田選手ですね。松田選手は勝ち上がりから3番手まで上がってきてる。4番手が長澤選手、5番手伊藤選手、6番手堀切選手、7番手が坂本選手。さあ、小山選手が再びトップ。千葉選手がすぐ後ろにいる模様、いますね。さあ、松田選手の後ろから来るのがトップのマシンです。小山選手、千葉選手ちょっと遅れたか。2番手2秒1の差があります。トップ争い、堀切選手が8秒6ベスト、長澤選手は8秒5ベスト。このヒートのベストタイムはトップを走る小山選手が出している8秒32です。伊藤選手8秒62、現在3番手。さあ、再びトップが千葉選手に変わっている模様です。千葉選手です。2番手は小山選手、すぐ後ろにいますね。1秒1の差。3番手が伊藤選手は4秒の差があります。3番手、4番手松田選手、5番手堀切選手、6番手坂本選手、7番手が長澤選手です。さあ、トップ争い再び近づいてきている。1秒切っています。 0.7 秒差。
さあ松田選手、イエローのマシン、後ろから来るのがトップのマシン、千葉選手です。小山選手が近づいてきている 0.5 秒差。長澤選手、前の週8秒4ベスト。さあ、トップ争い、千葉選手を前に、後ろ小山選手。4番手、松田選手の後ろからトップ争いの2台が来ます。ここでベストは堀切選手、8秒5。さあ、千葉選手に少しミスがあったが、小山さんが 0.2 秒差。小山選手の後ろから来るのは現在5番手の堀切選手。ただペースはすごいですね、堀切選手の。レース序盤にちょっとボディがずれてしまった堀切選手、トップのマシンと変わらぬタイムを出しています。小山選手が 0.2 秒差。はい、ありがとうございます。松田選手行かせてくれました。ここでベストを出したのは伊藤選手、8秒62、現在3番手。時計4分になります。残りが1分。さあ、ここで千葉選手がベスト、8秒45。ああ、千葉選手ちょっとミスがあったのか、トップ争い一旦3秒差に広がります。残り40秒。伊藤選手が3番手、千葉選手に 1.3 秒差に近づきます。小山選手はもう今単独ですね、これ単独トップ。残り30秒、32周目に入る。千葉選手が4秒後ろ、そしてここで伊藤選手3番手がベスト、8秒55。さあ、3番手争い、千葉選手と伊藤選手、これが今このレースの中で一番距離が短いかな。まもなく時間となります。小山選手このままトップゴールか。ここで5分、小山選手ゴール、千葉ナローゴール、坂本ゴール、レース終了です。マシンを回収してください。小山選手です。34周1秒。千葉選手、伊藤選手、坂本選手、松田選手、堀木選手、長澤選手の順。最初のスタートを切ってはい、それでは A メインが、ドライバー確定しました。猪俣選手、春樹選手、関根選手、釜尾選手、斉藤選手、甲賀君、そして勝ち上がってきた小山選手の7名で A メイン決勝レース行います。立ち位置が被る場合は予選の成績順で決めてください。猪俣選手、春樹選手、関根選手、釜尾選手、斉藤選手、甲賀君、小山選手の順。プラクティススカート、はい、それではコースオープンしますので、プラクティス時間は2分間自由に走行できます。コースをオープンします。出走ドライバーは猪俣 MM2、 パルキー、関根ナロー、かまちゃん、三つかん、甲川ナロー、小山。斉藤選手、釜尾選手、甲賀選手 OK、 関根選手も確認取れてます。猪俣選手 OK。 はい、ハルキさん OK。
配膳者ポンダー確認を受け練習時間残り30秒1分4.62。イノマプラクティス終了です。練習時間終了です。それでは並べてあげてください。前からイノマタさん。2番手が春樹さん、3番手関根さん、4番手が鎌尾さん、5番手斉藤さん、6番甲賀くん、そして最後が小山さん。前から猪俣、春樹、関根、鎌尾、斉藤、甲賀、小山です。はい、それでは A メインドライバー7番手見事 B メインから勝ち上がってきました小山選手です、6番手今日最年少ドライバー甲賀選手です5番手もう A メイン常連です斉藤選手4番手この間誕生日店長と同い年の鎌尾選手3番手はやはり A メイン常連の関根選手です2番手レース10分前に来店してくる男春樹選手そして MRW の常連を抑えて今日 TQ 猪俣選手です以上7名による A メイン決勝レース5分間ですランダムスタートになりますのでフライング気をつけてくださいそれではスタートしますレースを開始します。鎌尾選手がちょっと慎重にスタートしたがスムーズにいってますねすごい予選の成績順に1周回ってきます一番ハイタイム出しているのは3番手の関根選手さあ関根選手がミスった模様猪俣、春樹、斉藤、甲賀、鎌尾、小山、関根の順さあ2番手の春樹選手が転倒斉藤選手が2番手、3番手甲賀、4番手小山鎌尾、関根、春樹の順さあ猪俣選手が全体でもベストを出しています8秒51。さあもうトップのマシンは2番手の選手に1秒8の差をつけている斉藤選手、甲賀選手、小山選手、鎌尾選手さあここで鎌尾選手が全体ベストタイムを出した模様8秒43。現在5番手走行中さあ猪俣選手8秒48。1分経過現在トップは猪俣選手2番手に斉藤選手斉藤選手はここで全体ベスト8秒43をマークトップは1分8秒。3番手が甲賀君4番手小山さん5番手関根選手6番手が鎌尾選手そして7番手春樹選手です。さあここで小山選手はこのヒートのベストタイム8秒34全体ベストを出します。現在6番手さあまず2番手争い斉藤選手と甲賀君これが一番近いのかな 0.5 秒と前の週出ています。今斉藤選手が転倒これで甲賀君が2番手トップ猪俣選手の 2.8 秒。さあトップ猪俣選手が15周目甲賀君が 0.5 秒後ろにいる。さあトップ争いです春樹選手の後ろから来るのがトップの未来その後ろ斉藤選手も続いていますトップ3台これが 1.4 秒の中に入っているトップ争い4番手が関根選手5番手鎌尾選手6番手春樹選手7番手小山選手さあここでベストは斉藤選手8秒40甲賀君まで 0.7 秒。さあここでベストは春樹選手8秒33現在6番手走行中2分30秒経過
さあ、T 級スタートの猪俣選手がずっとトップを守っています。決勝レース2番手甲賀君が食い下がる、その差が 0.6 秒。3番手斉藤選手少し遅れ 2.4 秒差。4番手は関根選手1秒、5番手釜尾選手が 0.3、 6番手春樹選手が2秒5です。3分経過、残り5分、ごめんなさい、残り2分です。さあトップ争い、猪俣、甲賀、斉藤が23周目から24周目に入ります。さあ甲賀選手がぴったりとトップのマシンに近づく。小山選手の後ろからトップ争いいきます。トップ争い 0.4 秒差、3分30秒経過。さあ甲賀選手が 0.4 秒後ろ、斉藤選手3番手2秒5。さあここで甲賀君がベスト8秒39。おっとここで、いや大丈夫ですね。次はるきさんの後ろから来るのがトップの2台です。残り50秒。さあ甲賀君なんとかプレッシャー与えたいところだが、なかなか詰められないか。残り40秒。さあトップ争いが32周目入ります。ゴール予想35と出ている。残り30秒。トップ争い 0.2 秒、鎌尾さん後ろからトップです。残り間もなく15秒。さあ残り2周です。ああ甲賀君ちょっと引っ掛けた。さあ猪俣選手はこれは美味しい、これが最終周になりそう。残り5秒。ここで5分です。ハルキーゴール、カマちゃんゴール、猪俣 MM ゴール、甲賀ワナローゴール、甲賀君ゴール、セッキネになろうゴール、レース終了です。マシンを回収してください。このクラス優勝は猪俣選手、2番手甲賀選手、3番手関根選手、4番手は、斉藤選手、5番手春樹選手、6番手鎌尾選手、7番手小山選手でレース終了です。惜しかったね最後ね。しょうがないねでもね。フラットだよ。あーすごい。本当だ。こんなの出したくても出せない。出せない。文書から今日出る。はい、商品体験しますよ。商品じゃんけんするよ。商品じゃんけん。写真撮ります。もうみんな来てます。
沼田さんが真ん中で、高賀君、関根さん、4番手が斉藤さん、5番手、春樹さん、玉尾さん、小山さん、あと、トップ3に並んでみた、沼田さん、高賀君。はい、どうぞ。